どうも、アルディチャンネルのアルディです。今回は前回の動画、シャーシ対決10周勝負で皆さんからいただいたコメントをもとに再挑戦をしてみました。それはコースの一番外側を走ること。まずは真ん中のコースで優勝した MA シャーシから行ってみましょう。電圧計で電圧を測り、スピードチェッカーで速度を測ると 23.7 キロ。これで一番外側のコース、 MA シャーシはどれぐらい走ってくれるんでしょうか。スタートです。やっぱり見た目のキレがいいですよね。速そうに見える走りをしていますが、記録は9秒53。これが基準タイムになります。さあ2回目のチャレンジ。1回目が速いのは分かっているんですが、まあ、もしかして同タイムとかもあるかもしれないので一応測っていきましょう。9秒83、やはりちょっとだけね落ちますね。さあ3回目、どれぐらい落ちるか、どれぐらいタイムが落ちるのかっていうのもこの3回目の見どころであったりしますね。さあどうだ、9秒63、全部10秒を切ってきました。 MA シャーシ、やはり優秀なシャーシという感じがひしひしとします。続いては前回第2位だった VZ シャーシやっていきましょう。速度は 23.7 キロ。それでは1回目のチャレンジです。スタート。一番速い MA シャーシの9秒53にどれほど肉薄できるのかというところが見ものなんですが、1回目9秒80。VZ シャーシは外側のコースを走ると、なんだろう、 MA シャーシのタイム差が広がった感じがするんですよね。9秒90。9秒は切りましたが MA には及ばず。さあどうなる3回目。走りのキレ自体はすごくいい感じはするんですけど、タイムの方がね、おっと危ない。9秒97、 MA シャーシには届きませんでした。続いてのシャーシは FMA シャーシ、速度も 23.1 キロとさほど伸びず、大会だった汚名を返上できるのか。スタート。やはり見た目で遅いですね。走りのキレが全然ない感じがします。さあどうだ、11秒33、これは遅い。2回目のチャレンジ。コメント欄ではね、そのコーナーリングが苦手なホイールベースの長い FM シャーシだと、この外側のコースだとわりかしタイム差が縮まるのではないかというご意見をいただいて、私もそう思ってねチャレンジしたんですが、いまいち2回走って速度が出ません。さあ3回目。キレがやっぱり良くないですよね。なんだろう、型番、新しい金型のシャーシに変えた方がいいのかな。11秒33、やはり前回の汚名を注ぐことはできないまま FMA シャーシ、ここも残念な結果となってしまいました。がね、ちょっとあまりのこの遅さに不憫だったので、ここでちょっと一瞬ドーピング、他のシャーシで使ったモーターよりも速いモーターを使って電圧も高めにセットして、スピードチェッカーのスピードもちょっと上がって 23.7 キロ、これだとタイムどうなるんだっていうね、泣きの1回やっていきます。スタート。変わってないか、これは。なんだろう、遅いぞ。11秒23、さらに遅くなったかな。やれやれだぜ。じゃあ一応もう一回マシンをチェックして、ローラー、駆動も見てもスヌミでこんぐらい
空転するんだからそんな悪くないと思うんですよね。ってことはやっぱローラーかなと思って、フロントローラーを一番速かった MA シャーシと同じ形、同じ素材にして泣きのもう一回のもう一回チャレンジです。お、速くなってないこれ。え、じゃあフロントローラー、純正のフロントローラーが遅かったってこと？そういうこと。9秒80、いきなり10秒切ってきた。あはーん、あはーんって、あ、純正のフロントローラーを変えるだけでここまで速くなる。じゃあこうスラストかかった時に何かしらの抵抗になってあんま回ってなかったのかな。確かに FMA のフロントローラーの形状って他と違うんですよね。なんかちょっと高さを出すためになんかこう土台がついてるみたいな形になってるので、それもっと10秒フラット。結局3回記録をまとめてきた。あー、なるほど、この形のローラーがもしかしたら速度を抑えていたのかもしれません。さあ、ここで S2 シャーシが参戦。フルカウルミニ四駆シリーズが多いこの S2 シャーシ、軽量、そしてショートホイールベースというところは VZ と同じ。あとはね、どれぐらい駆動の差が出るのかっていうのが興味津々です。電圧と速度チェッカーで速度を測って、で 22.1、前途多難な感じがします。1回目の挑戦、うわー、スタート。もうこの助走の段階で、そうなの？ S2 は仲良くなるのが大変っていうことだけど、11秒30、うげー、やっぱり本当にこう何もしないとここまで差が出るもんなんだ。見るからに遅い。2回目でどうなる？11秒37。うわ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 。立体レースだと僕はすごくこの強い印象が昔からあるんですが、こういう平面になって駆動を何もしないとどうなるのか。S2 シャーシの結果はご覧のようになり、これで今回ね AR シャーシを抜いた、4台のシャーシでこの外側のコースを走った結果はご覧のようになっています。やはり強い MA、 そしてフロントローラーを変えたことによって FMA の走りが激変したのが今回の驚きでした。いやー、純正のあれか、フロントローラー見直した方がいいんですね。試しに外側やったなら内側をやるだろうと思って内側もアタック。やっぱ早見た目が早いですね。 VZ が7秒77、そしてチャンピオン MA シャーシが9秒出る。7秒67。ああ、 VZ と変わらなくなってきた。すげえ。本来のローラーをつけている FMA シャーシは何秒になるんでしょうか。9秒47ですが、ローラーを変えたご一新の FMA シャーシだとどうなる。あ、早いか。おお、これは興味深い。8秒20。なるほどね、すごいタイムを縮めてきた。そして最後に今回初参戦の S2 シャーシ、比べるとキレがないのが一目瞭然ですね。9
9秒43、唯一の9秒台を叩き出した S2 シャーシ。これはね、前途多難な道のりになりそうですね。で、前回と同じ真ん中のコースを S2 シャーシで走って記録を出しておきましょう。まあ、真ん中になってもあんま変わんないね。記録は9秒80。これが、真ん中のコースの S2 シャーシの記録になります。というわけで今回は、コメントに基づいて、外側のコース、そしてそこから生まれた内側のコースのタイム計測をやってきました。やはり相変わらず MA シャーシが強さを見せているんですが、内側のコースになると VZ も強さを見せてくる。そしてフロントローラーを変えただけで露骨に速くなった FMA シャーシ。こうやって見るとシャーシの特性が見えてくるだけでなく、キットについている既存のものでも速度差が出るんだな。特に FMA シャーシのフロントローラーなんかは如実に出るのがちょっと驚きだったので、 FMA シャーシも今後明るい未来が見えてきたというのがあったのではないでしょうか。というわけで、RD チャンネルではこの10周チャレンジを今後も続けていきますので、もしこんなのやってほしいとかっていう挑戦があったら、ぜひぜひコメント欄の方にお寄せください。またね、他のシャーシも続々参戦予定ですので、ぜひぜひそちらの方も、このシャーシ使ってよというコメントをねいただければと思いますので、何卒よろしくお願いします。というわけで今回もご視聴いただきありがとうございました。この動画が面白かった人はグッドボタン、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。